岡本かの子異国食事賞その2。牛の脊髄のスープといったような食通を無常に喜ばせる洒落た種類の料理を食べさせる一流の料理店から、ネギのスープを食べさせる安料理屋に至るまで、パリの料理は値段相当のうまさを持っている。たとえ一皿2フランの肉の料理でも十分に食欲と味覚は満足させてくれる。いわゆる美食に飽きた食通がうまいものを探すのは中流の料理屋においてである。パリの料理屋にはどこにも必ずその家のスペシャリテと称するものが 2,3 種類ある。美食探検家はこういう中流料理屋のスペシャリテの中に思わぬ味を探し当てることがあるという。パリに行った人で一度はレストランエスカルゴの扉を拝しない者はないであろう。エスカルゴとはカタツムリのことで、レストランエスカルゴはカタツムリ料理で知られている店である。この店も一流料理屋の列に当然加わるべき資格を持っている。一体カタツムリは形そのものがあまりいい感じのものではない。しかもその肉は非常に怖くて弾力性に富んでいる。これを食べるにはよほどの勇気がいる。フランス人に言わせれば牡蠣だって形や感じのいいものではない。ただ牡蠣は水中に住み、カタツムリは地中に住んでいるだけの相違だ。人間が新しい食物になれるまでにはカタツムリに対するのと同じ気味悪さを経験したに違いないと主張する。言われてみればそうかもしれないが、日本人にとっては不気味この上もないものである。カタツムリはどれでもこれでも食べられるものではなくて、レストランエスカルゴなどで食べさせるのはブルゴーニュという地方で産するものである。この地方に産するものが一番うまいものとされている。食用カタツムリの養殖はちょっと面倒な事業だそうである。その養殖場には日陰を作るための樹林と湿気を呼ぶ苔とが必要である。市場に売り出すものは子供でなくてはならないので、一年に一度子供を親から別居させなければならない。そしてカタツムリの需要は秋から冬にかけてであるため、その頃になるとカタツムリは土の中に潜ってしまうから、養殖者はちょうど芋を掘るように木の棒で掘り出さなければならない。掘り出したものは何度も何度も洗ったり泥を吐かせたりしなければならぬ。寒い季節になるとパリの魚屋の店頭にはこうして産地から来たカタツムリがカゴの中を這い回っている。カタツムリ料理はまだ一種類しかない。それはカタツムリの肉を茹でて柔らかくしたものを上等のバターと細かく刻んだ八花とをこね合わせたものと一緒にして殻に詰めるだけのことである。しかしこの簡単な料理にもなかなか熟練を要するという。カタツムリの季節にはパリのレストランとのメニューには大抵それが載っている。ある洋食家の話では、パリで1年に食べられるカタツムリの数は約7000万匹で、それを積み重ねるとパリの凱旋門よりも高くなるというから大したものである。